ちらは新潟ではなく東京赤坂。ただいま上空から見ると雨混じりの漆黒の闇の中、会場である TBS ビッグハットがひときわ光り輝いております。つい先ほどまでヤリネクストガールズの順位発表が行われ、会場は大興奮となっております。そちらの順位の方は一切発表する予定はございませんが、なんといっても今年の総選挙は群雄割拠。感激で涙する者、悔しい涙を流す者、緊張のあまり素っ裸で走り出す者、早くもカオスと化しております。さあ、どっかのグループの選挙より一足早く行われるこちらの総選挙、いついかなる時もやりたくなって仕方ないクソメンたちの妄想の頂点に立つのは一体誰なのか。スキャンダルまみれとなっている昨今の芸能界、クソみたいな俺だってタイミングさえあればあんなに可愛いアイドルとやれるんじゃないか、澄ました顔した女優だってやれるんじゃないか、待てよ、こいつなんか実績十分じゃないか、今すぐやれる。おいおい、どうなってるんだ今年は。僕たちは一体誰とやればいいんだ、全てのクソメンたちがやれると妄想するやりセンターに選ばれるのは果たして誰なのか。もはや国民的行事となり、日本、いや世界中が注目するこの総選挙も投票の締め切りまで残りあとわずか。まだ投票していないという方、この選挙は CD を購入する必要は一切ありません。メガネアットマーク TBS.CO.JP、こちらのアデレスまで、候補者の中からこの人こそはという方の名前を書いてお送りください。さあ、 TBS ラジオ木曜ジャンク、おぎやはぎのメガネビーキが生放送でお送りする第4回クソメンが選ぶ俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙2016、略してやれる総選挙、まもなく開幕。全国でこの放送を待ち望む何百万人と言われるクソどもよ、ティッシュ片手に準備せよ、今宵は現実となんかおさらばだ。クソメンもクソガールも己の妄想力を駆使し、思う存分やるがいい。どうもこんばんは、総合司会のおぎやはぎやはぎです。どうもこんばんは、同じく総合司会のおぎやはぎおぎです。いやー、今回もものすごい大きな大会、うん、ですね。オープニングやっぱヘリで、ヘリでやっぱ上空から来ましたからね。やってたね、はい、すごい会場の大きさ、いやーすごい盛り上がってますよ今赤坂は。すごい、ね、あれをずっと撮ってたってこと。そうっっいやいや、そんなことはないよ、撮ってはない。すごいよね、でも言ってた中継に、うん、しかし本当に、はい、いよいよ今日がやってきたけども、来ましたね。今週も駆け込みすごかったね。いやー、ギリギリでやっぱ後出しじゃんけんっていうのがね、やっぱ強いですから。なんでもね、そういうイメージを持ってやっぱりどんどん出てきましたね。今週は、今週来たね、うん、やはりとこですよ。いや、やっぱり峯岸みなみがやっぱりね、なんか大胆なやっぱり写真、はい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 、とか載せてきてるのよ、独占スクープでフラッシュで来ましたね、これはちゃんとギリギリ間に合いましたね。これアピールしてるでしょ、セクシーショット、私やりますよっていう格好して完全、そうですね、うんうん、やれるようなこう妄想をかきたてるようなこの、うんうん、
ね、バックのシーンですよね。うん、そうだね。たらね、これはバックだね、これは。バックですよ。うん、入れてください。いや、ね、後ろから入れてもいいんですよ。確かにそういうお尻してんだよな。うん、やっぱりライズアップで鍛えた体だから、はい、いい体してるんだよ。いや、いい体してます。うん、はい。来たね。この辺も今週来たし。あ、こう優香結婚したでしょ。まさかのですね。ここで優香。別に今週する必要ないからね。ねえ。あ、焦ってましたね。これどういうこと、結婚してアピールするってのは何なの。いや、今してますよってことじゃない、いろんな、いろいろいろんなこと、うん、あ、夜盛んお盛んですよって、お盛んですよアピール。人妻がやっぱ人気あるからね。そうなんですよ。あ、その昨今そうですよね、人妻がやっぱエロい、そうだよね、ですからね。うん、特にね、その新婚さんってなんかやっぱエロいイメージありますから、しょっちゅうしてるんじゃないかっていうような感じもありますから、ね、そうだね、今だから一番艶っぽいですよっていう。そうそうそう、うん、あー、モーブスの子もね、はい、うん、これ何や、新垣さん、新垣さんね、27歳、はいはいはい、新垣さん、うん、もう結婚ですよ、お相手34歳、うん、うん、もう年上好きですよ、うん、私年上好きですよ、確か34ちょうどいいもんな、いいね、ねそっかそっか、相手は俳優さんか、あ、どっちも俳優さんですね、そうだね、なぜか両方俳優さんだね、うん、うん、さんなのか、そのイメージわかないんですけども、まあ、クソメンにとってはね、うん、まあまあ俳優さんしても舞台俳優の方なのかな、これどっちも、まあでもこの優香の方は結構すごいの出てるよ、いっぱい、あ、これもうすごい、はい、今やってる TBS のあの松潤のドラマとか出てるんだ、あ、出てます、あらららら、うん、あ、もうそれはもうブレイクしてるわけですね、もう来る人でしょ、なるほど、うん、来てますね、するとクソ面はちょっとイメージはできないかな、ちょっとしづらいのかな、こっちちょっと不利になるね、うん、うん、そっか、夜の方お盛んだけども俺たちでも行けんのかっていうのがちょっと、そうそうそう、それがちょっと分かんなくなるんだね、うん、あと水原希子ちゃんね、おー、ここに来てね、はいはい、やっぱね希子ちゃんはね、はい、基本的にはやっぱりちょっとアメリカナイズされてる子だから、はい、いつでも私大丈夫ですよって、まあ、行ける感じタイミング次第で本当に行ける子ですからね、なんかもうそれからしてノリでね、ノリノリ、うん、そうでしょう、ノリさえも OK でしょ私、うん、そういうなんか変な付き合ってからじゃないととか、うん、そういうのないですよ、そういうのないない、そういうの笑っちゃうような子だと思う、なんかね、うんうん、全然平気だと思う、タイミングさえ合えば本当にいけると思うんだよね、はい、タイミングは合ったことないだけでさ、ねえ、私がタイミングは合うし、なかなかやっぱ水原彦に街で会うことってないもんな、ないよ、ちょっとこれどういうとこにいるんだろう、こういう子ってどこにいるんだろうね、あれ寿司屋なんだこれ、寿司屋、寿司屋で寿司ってすげえな、まあね、いろんな人が行ってんだな寿司、そうだね、うん、寿司屋行くとやっぱいるからね、いろんな人ね、今寿司屋って流行ってんだね、今ってことはないけど寿司屋は日本の文化ですから、もうああいう、うん、六本木とか西麻布とかのさ、ああ、なんかもう若手芸人ぐらいのクラスでもみんなんかこう寿司屋行ってるみたいなイメージあるじゃない、若手しても、もう30超えてますけどね、みんな、うん、みんなあれじゃない、だからちょっとこう売れてくるとやっぱ回らない寿司を食べるっていうのがそこがなんかステータスだね、そうそっか、そんで行ってみたら本当に今まで食べたことないような寿司が出てくるから、うん、ちょっとやっぱね、レベル違いますからね、寿司がほらちゃんとした寿司屋って熟成とかがほら、うん、肉と一緒で流行って、はい、そんでもう味がもうびっくりするからさ、でもこの水原希子と野村周平、うん、野村も役者さんですよね、22歳だよ、うん、そんなわけの22歳がそんないい寿司屋行くなんて、もう確かに、うん、やっぱ芸能人って特別なのかな、俺寿司屋に本当に緊張しないで入れるようになったらやっぱ30過ぎてた、いや普通そうだって、うん、一応無理して行ったよだけど、うん、なんかまあねえ、うん、でも22でそんな、うん、いいとこの寿司なんて考えられない、でも緊張しないのかな芸能人って22歳でも、まあ実は内心は緊張してんだけど、ないの一応だってさ芸能人って言ったって22歳じゃん、うん、でもそうそうそう、人によるか、例えばえなり君みたいに子役からやっててもういろんなおば様方にお寿司屋さんとか連れてってもらってる子が、まあまあね、22歳ぐらいになって
時に全然緊張しないもんな。まあ板についてるしね、なんかね、いいよね。でも別にするわけじゃないもんね、子役じゃないもんね。子役じゃないよ。でもやっぱいろいろ先輩連れてもらってんだろうな。それから水原希子が25歳で3歳年上だから、水原希子が連れてったのかもしれないし、うん、いやでも25でも本当は全然緊張するよ。本当は俺25の時考えたら、うん、うわーちょっと最初にいやいけないよか、なんか見下されてる感じするなとか、うん、どうしようと。実際この辺のしたら大将なんて見下してんでしょ多分。これはもういくら役者さんのなすごいでもやっぱ20そこそこのやつには俺の味なんて分かんねえと思うでしょ。でもそういう寿司屋さん減ったんだけどね。減ったの。昔はそういう人多かったんだけど、うん、もう今はうんもうニューウェーブが来てるから寿司屋、もうどんな人よ。だって外国の人相手にしてるぐらいだから。そっか、うん、もう一番まだよく悪いっていうか分かってないだけなんだけどね、外国の人。まあ若い人も本当にいるしね。うそうだよね。俺矢作に連れてもらった寿司屋が、うん、大将が、うん、星のような髪型したもんね。星ね、なんかモヒカンで頭星のように、モヒカンを星のように、それを帽子で隠してるけどね。まあそういう世の中なんだなと思ったよ、もう寿司屋も、うん、ね。まああそこの系列が特別なんだけどね。もうそうなんだ、うん、あそこは。でもまあいいとこにあるね、六本木とかにあるような名店ですから一応ね、あるよね、うん、すごいよ今年も今週も、はい、どうなの、いろいろなんか裏のワイロ的なのあった今週。いいのなんかこの時期になってくると、はい、ちょっとこう色目 で、ね、うん、なんか見てくる感じあるんだよね、うん、色目ね、うん、それは確かにあるね、うん、でもね本当に賄賂色目とかなかったんだけど、うん、一昨日指原にあった、うん、ある仕事場で、お多分第一声ですよ、あって第一声で、うん、うわーその速報、うん、速報 の、 その2位に対してすごく悔しがってた。2位じゃないですか私つって。そうただ、うん、速報の今回の1位、うん、1位をめちゃくちゃ恐れてた。ちょっと今年は1位が強すぎますよねってすごいって。確かに指原そんなね大したスキャンダルないもんね、やっぱり、ね、そうなの。結構昔のやつをいまだにこう確かに拾って自分でもそこアピールするしかないから、あのどでかい1個でね、そうあれでなんとかやってるけど、やっぱ今回の1位はちょっとでかすぎると、はああれはちょっと私勝てないかもしんないってちょっと弱気な発言をしてた。はあでもすごい楽しみにしてた今週。やっぱ取りたいって言ってましたよ。まあね、やっぱここ4連覇あっちほら似たような総選挙あるじゃない、新潟の方でやってる、うんうん、あっちで今連覇かかってるけど、そう今のところあっちの AKB の総選挙で連覇した人はいないわけじゃん。いないね。でこっちだって本当難しいんだけど、うん、3連覇してんだから。そうだよ、すごくない？すごいすごいのよ、芸能界3年間ずっとトップにいるって。いやいや本当にねえ、いない、本当にありえないよ。だからその1個が本当でかかったんだろうけど、でかいね今回の。だから速攻の1はもっと私も無理だっていうぐらいでかすぎるって言った。でかいか、ちょっと厳しいかなーって言ったけど。うん、あでもまあね、そうだよ、だ頑張ってるからね、どうにかいけそうな気もするけど ね、ちょっとわからないけど、まあね期待できますけどね本当に、うん、俺はいろんな人とは本当に会話しないようにしてるから。女の子と普段はこうまあ前室って言ってね、スタジオの前にある部屋とかあるんだけど、そういうところで気さくに話すんだけど、やっぱこの時期、1、2週間はもうほとんど目も合わせないようにしてる。そういう風に近寄ってくる子が多いからね。すごいのよ、もうケツを突き出してくるんだよ俺に。枕尻か、あいつは汚ねえな。だから俺はもう一切交流しないようにしてるから。そうね、確かに交流しないとダメだこれ、ラジオネーム来たのが来たの、小木さん、八木さん、小室さん、こんばんは。今や日本だけではなく世界も注目する妄想総選挙、うん、ついにイギリスブックメーカーのオッズが発表され、ベッキーが 1.8 倍、指原2のが 3.8 倍と、こちらでもベッキーがかなりの強さを見せているようです。このままベッキーが首位になるのか、またしても指原が名誉ある栄冠を手にするのか目が離せません。うん、ブックメーカーも動いたか。ね、うん、でも今んとこ2トップって感じなの、うん、かも欲しいけどな。だね。ねラジオネームルサンチマン、
皆さんこんばんは。今年は過去最大の大波乱が起こっていることもあり、週刊大衆はもちろん部部下編集部までがこの総選挙に注目をしているツイートをしてましたよ。まさか4年前のこの戦いがここまで大規模になるとはびっくりです。今宵はクソメンたちの祭典ですね。最高に楽しみです。まあ、そこら辺まで注目ツイートしてる部部下は各社ね。いや拍手やっぱすごいですよ、ここは中間市はすごいと思うよ、本当この今回はなってきてるか、うん、あすごいよね。これに合わせて都知事選も行われるでしょ。ね、合わせて本当に総選挙みたいなもんだからな、あれも、もうみんなこう、日本中がこうかき回しちゃってるんだね。そうですよね。ねえ、そっか、ラジオネーム長野の九州男児、ついに妄想総選挙開催されますね、うん、去年の総選挙から1年、クソメンリスナーである僕はなんとこの日のために1年間誰ともやることなく過ごしてきました。そしてもっと言うと、生まれて22年、一度も女性と付き合ったことがありません。すべてこの日のためです。最高の一晩、伝説に残る夜にしましょう、うん、あそうこの日のために、ね、一切こう女の子立ってきたと。だから本当今日は本当に素晴らしい一日になりそうだな。なるよ、うん、ラジオネームムードブレイカー、皆さんこんばんは、昨日酔っ払った女とやれる手前でやれなかったクソメンです。今宵この時をどれほど待ったことか、うん、妄想が膨らみ同時に股間まで膨らんでしまってどうしようもないです、うん、すごい、もう少しの、ね、我慢だよ、うん、ラジオネームレイビンディカチオ、小木さん、柳さん、小本さん、こんばんは、うん、この日を待ちわびてました。総選挙開票に備え、今日僕は2回ほど候補者で抜かせていただきました。さっぱりした状態で開票結果を待ちたいと思います。 お三方、今年も解説よろしくお願いします、はい、みんないろいろ体調整えてる ねやっぱ抜く人多いよ ね抜くのもあんだね。そっちの方で、ね、そっちもあんのよ、そっちですっきりしてからってことだね、うんうんうん、ラジオネーム拓義郎、妄想総選挙とうとうこの日がやってきました、うん、先週のメガネビーキ放送直後、ネットでは速報1はベッキー、2は指原莉乃というタイトルの記事がアップされ、うん、いつもは深夜ラジオの足を引っ張るネットニュースも、今回の妄想総選挙を盛り上げてくれてる。え、こんなのもニュース出たの、これ記事になったの、本当、本当だ、合うか、嘘だ、何やってんだよこれ。なんだよこれ、本当に記事になってんじゃん、ってるな、え、マジで第4回妄想総選挙そこ1位をべき、すっげえ、実はこの大会、女性芸能人から嫌われている大会かと思いきや、うん、密かに女性芸能人からは一大イベントとして注目を浴びてランクインすることが一種の栄誉となっている、うん、そう、伝統があるから、こんないいこと書いてくれてんの、すげえなこれ、やっぱり、うん、ネットニュース味方にした、ね、えちゃんと24人のノミネートの、うん、こうメンバーも書いて、ちゃんと載せてるんだね、書いてるよね、すげえな、あカッコでいろいろ理由まで書いてんだけど、佐野ひな子とか、おひげ一番やりたい女、千葉雄大、おひげ一番やりたい男、これ、と書いてる、知らない人見たことどう思うんだよ、びっくりするよ、これ、すげえことやってんな、これ、すげえ、面白そう、市川さや、うん、ユアタイムって書いてある、どういうこと、どういうか、理由を書かないと。そうだ、いいね、いや盛り上がってきた ねこうやって取り上げられるってすごいことだ、これすごいことだね、ネットニュースでも注目されてるね、注目されてるね、うん、いや本当に楽しみになってきたな、だよ、今日はもうなんか、うん、どうなんだよこれはね、あとでもないか、うん、今週あれ田中みな実ってやつだっけ、入ってるね、入ってるっけ、そうだよ、田中みな実17位なんだけど、うん、結構記事出てんだよね、いろんなテレビ番組でなんかエロいこと言って記事になってたよ、そうなの、そうなんか昔の彼氏はギャローですみたいなとか、ああはいはい、よく言うね、そういうこと、そうだ、ああで寂しいアピールとかしてんだよ、ああ、そうだ、ああじゃあ今いないのこの子は、いやだからわかんないんで、それは魔性だから、ああ、本物ですから。本物だよな。この子は。本当にあの一緒にほら金曜日にやってるじゃないですか。あのね、すごいんだね、矢作に目を見ながらこう顔ほんと近寄せるじゃない。うん、これ本当にもうやるんじゃないかと思うんだけど、矢作さん。
終わってからにしてよ、ああいうやる、やるのって、その、番組が終わってから。大丈夫、大丈夫。なんかすげえんだよ、イチャつきようが。どんどんイチャついてきて、なんか。でもあれもパフォーマンスだから、やっぱあの子の。いや、でもあの子す、すごいよな。すごい。誰もが、俺、ね、あれ俺のこと好きなんじゃねえかと思えるような、うん、まあ、簡単に態度取りますよね、うんうん、あの子は完璧なすごいねホステスさんだ、めったにいないよね、うん、めったにいない、うん、あそこまでちゃんとあからさまにやるっていう人、うん、普通はやんないからね、ね、あからさまに、うん、うん、そうだよ、そうか、じゃあどうする、ね、うん、今回なんかあったの今週って、今週なぁ、今週結構テレビ、うん、見てたんだけど、うん、最近よくテレビ見てんだよな俺、最近ね、そう一時テレビ離れが進んだんだけど、あ、若者と同じように、うん、はいはいはい、うん、え、見ると意外と見ちゃうんだよな、うん、ああなるほどなるほどみたいなね、そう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 、うん、見るとね見ちゃうんだよ、うん、そうだよ、俺なんて必ずあの家ついてっていいですか見てるからね、あれね、あれはやっぱ見ちゃうよ、なかなかね、うん、まあ、うち、まあうちの家族があれ大好きだから、そうか、うん、なんか最近また深夜でもちょっとやるみたいな、深夜分がたまったっつって今度深夜でもやるなんですけど、ね、あ、そうなんだ、そういうのもやるんだね、そうそう、うん、あとは今週どうかな、ずっと都知事選、もうテレビはでもずっと増井さんやってたもんな、まあ異常にやってましたね、 あれはちょっと、うん、もうかわいそうに見えてきちゃうもんな、あの辞めたら辞めたでなんかね、うん、急に今日とかなんか番組によってフォローしだし始めてきてたもんな、舛添さんを、あ、そう、うん、そんなに悪いやつじゃないって、そうそう、ちゃんとねやることやってたと、そんなに責めることじゃないと私はずっと思ってましたみたいなことを急にコメンテーターが言い出したの、かわいそうになっちゃうんだよな、責めてる時は楽しいんだけど、なんかね、やめたらやめたですごいんだよ、その急にコロって帰るからさ、実際やめちゃうとな、うん、あれひどいよ、彼女みたいだな、そう、彼女みたいな、喧嘩して喧嘩して別れたらなんかちょっと急になんかねかわいそうになっちゃうみたいな、フォローしたくなっちゃうみたいなね、都知事ってさ、うん、あれいくらもらえるの給料、あれ300何十万でだ、あ、で交通費が100万ぐらいもらえるんだよね、あれね、自動的に、自動っていうか、だからあれが使える、月300万370万だからさ、俺さ、わかんない、それがよくないんだな、うん、10億あげれんのよな、年収、ああ年収10億、うん、うん、10億あったらまあ悪いことしないだろ、悪いことはしないよ、うん、でも都知事ってすげえことじゃん、もうだね、総理大臣の次ぐらいの権力を持ってって言われてるよね、すげえ企業の社長とかさ、うん、10億ぐらいもらうじゃん、10億以上もらってるのもそっちあるよ、ね、今のところ、そう考えたらさ、都知事ってさ東京のトップじゃん、うん、10億ぐらいもらってもいいと思わない、まあ人口で考えたらそうだよ、東京都民がいくらな、千何百万人、千何百万人ってさ、一人100円ぐらい、一人100円で一人100円で10億いく、いく、どの辺のそうだね、1200万だ、1億2000万ずっとね、一、うん、人100円の負担でいいんだぜ、都知事の給料で 年間で、それ年間一人100円でいいんだぜ、10億なの、うん、それはいいね、ああ上げていいね、そしたら絶対変な経費とか使わねえだろ、しかも無税で、確かに、でも今までのそれを考えるとさ、うん、その三日月代とかね、ホテル、うんうん、2、3万、うん、ってことは一人いくらぐらいなの、1円も払ってないってこと、俺らは何千っていうレベルの、何千どころじゃないよね、だからもっと低い、まあまあね、うん、そんなもんだったんだね、そう考えるとね、うん、まあ、それはダメだけどな、そうだけどさ、うん、その全体で考えたら、考えたらもう安いからいいってもんじゃないけど、ただ10億上げれば悪いことしねえよ、もうちょっと安すぎんな、300万じゃ、300万だから年収が3000万4000万ぐらいでしょ、ーボーナスで言って5000万とかだから6000万ぐらいいってたかな、か東京のトップがもっと上げていいね、まあ、確かに少なすぎるっちゃ少なすぎるな、だからそんなせこいことすんだよ、うん、みんな、うん、素晴らしい、いけるよな、うん、そうね、そうだ、まあ、うん、そうね、具合もいいか、うん、具合いい、具合はいいよ、具合いい、今日朝から、あ、でも最近ねネットマージャンのね、なんかすごいやってるよね最近ね、アプリあのダウンロードしちゃった、仕事のギリギリまでやってるよね、うん、だってすごいんだもん、すぐにさ、昔マージャンゲームってさ、やっぱさちょっと嘘くさいわけ、なんかこんなハイパイねえわみたいな
もうすごいハイパーでなんか技を使うと一発ズボンみたいな、はいはいはい、あったんだけど、うん、もう今ネット対戦だから、うん、リアルなのハイパーとかもすげえ悪くて、おーなるほど、そうで、あんまりうまくないやつもいるわけね、もういるし、あれがさもうすぐ4人が集まるってことなのそれって、もうすぐもう全国にだから何万人会員がいるのか分かんないけど、もうパッて、押すともうすぐに4人が集まる、もうすぐ前じゃねえ、ね、で今朝もだって朝9時ぐらいからやってたよね、9時前ぐらいいやさ、ね、もうそういうのでも全然あれなんだ、何時だって夜中だって夜中も、そうだよ昨日も早く寝なきゃいけないの3時とかもやってたよゲーム寝ながら、それ同じメンツな大体全然全部変わる、どんどん変わっていくんだ、うん、あれさそれで、うん、まあ全国ネットの対戦できるし、うん、あと例えばここに俺と小木と小本さんともう一人じゃヒゲちゃんとかいて、そしたらそれでもできんの、あ通信で友達としてだからもう雀荘って宅がいらないと、そうあらあらら、雀荘いらなくなっちゃう、いらなくなっちゃうなと思った、やばいねこれ、うん、別にだっていいんだもん、でこの今こういうでできちゃうんでしょ、ここでもしこの4人いたら なくていい、台がなくてもできる、なくてもできちゃう、で面倒な点数計算も全部やってくれて、やってくれるし、おお楽だわこれ、楽楽、うん、ねえ、じゃあそう やばいじゃん、いやほんといらなくなっちゃうかもしれない、そうかよな、あ、うん、いらなくなっちゃうね、うん、さあこの間もあれやりたかったな、あのこれ VR のバーチャルリアリティ、ちょっとね初めてこう生でね横でやってる人見たけど、あれやばいね、ちょっとやばいよね、なんだろうあれ、あんなに怖がるっていう、そう腰抜かしちゃってんだから。本当腰抜かしちゃうん。女性が。もうパニックになってんだよね。パニックパニック。あれ本当にいいのかってぐらいじゃない？もうあそこまでになったら。いやだから一回ちょっとやってみたいけど。夢のようなゲームだけど、あれ俺ちょっとあんなパニックになっちゃうんじゃ平気なのかなっていう。うん。まあいろんなもっと楽なゲームたくさんだろうけど。うん。ね、あれ面白そうだったね。面白そう。うん、10月とかでしょ？ああプレイステーションのやつよね、うん、あれがいいわ、うん、あれじゃないプレイステーション以外もあんの、あるある、あいろいろ出るんだあれって、うんうん、だってこんなスマートフォンをこうやってやってできるんだよ、ありますね、あもうスマートフォンのもいい画像で見れるんだ、そうでこうヘッドホンみたいにしてメガネみたいになって、はあ、すごいんだよね、あれは確かにやりたい、うん、うん、すごいですがあるよ ね、はい、まあということでさ、うん、今夜のメガネビーキは、うん、先ほどから申し上げております、第4回クソメンがやれば俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙、略してやれる総選挙をお送りしますよ、うん、今年で4回目ですね、まあ、はい、もはや国民的行事となっておりますね、そうですね、回とうん、このメガネビーキリスナーのクソメンクソガールたちが、はい、この人はこういう状況でこうすればひょっとしてやれるんじゃないかというまあ、妄想ね、うん、まあ、綾野剛命名の神タイミング、うん、これをちょっと繰り広げてですね、やれるセンターを決めるという夢のような選挙です、はい、果たして誰が頂点に輝くのか、はたまた上位7位通称ヤリセブンと呼ばれる神の領域に誰が入るのか、そして16位以内の通称メディアヤリ選抜に入るのは、うん、我々が聞いたところによるとですね、今年の総選挙は史上最も荒れる、まさに群雄割拠、妄想を膨らむスキャンダルの多さに僕たちは誰とやればいいんだとみんなが混乱してるんです、パニックですね、有力候補者の多さに投票が割れるという事態が起こるほど、先週発表した候補者に今夜までに送られてきた候補者をプラスし、妄想総選挙管理委員会が厳選、最終的に候補者を25名、うん、去年より1名多いです、25名に絞り込んだという情報入ってきてます、このね、うん、厳選作業もかなり揉めたらしいですよ、大変でしょうこれは、絞れないよ25も、相当殴り合ったりとか、また、はい、激しい、ま、激しい、もう本当激しいですよね今時もう譲れないんでしょうね、殺人キーロックが出たって必ず殺すキーロック、そうキーロックじゃ殺せないけどね絶対に、キーロックじゃ、キーロックも出ましたよ、うん、さあ皆さん、はい、これが最後の追い込みです、うん、この後に発表される候補者の中から条件さえ整えば自分でもやれるはずと思う候補者の名前書いて送ってください、
宛先はメガネアットマーク tbs.co.jp、 メガネアットマーク tbs.co.jp。 今夜投票してくれた方の中から抽選で10名様に暴走総選挙特製ステッカー2016年バージョンをプレゼント、うん、今回限定のステッカーですよ、はい、力作です、うん、わー、いいステッカーですね。あらあら、本当だ、うん、すごいな、小木と矢作が大きくなって、うん、4分割になったやつ、ねどっかにちょっと見覚えがある雰囲気な。なんでなんですかね。なんでどっかにいる。確か。なんで AKB のやつかな。のやつはこんな感じあったな。今年の AKB。今年のってそんな感じなの。ちょっと似てる感じがしますけど。ああ、そうだね。まあ、こっちの先だから。先なの。まあね。そして FM に憧れるね、我々は必ずスペシャルウィークはですね、これ言ってるんです。ツイッターでつぶやくときは、ハッシュタグをつけてお願いしますよ。ね、シャープメガネビーキです、うん、はい、さあそれでは、はい、この後いよいよ第4回やれる総選挙開幕です。木曜ジャンクおぎやはぎのメガネビーキ、おぎやはぎのメガネビーキ第4回アイドル妄想総選挙、通称やれる総選挙。僕たちは誰とやればいい。2016年、芸能界、いや日本中が乱れております。ゲス不倫、六股浮気、ダブル不倫、妄想が爆発してしまいそうなスケベな現実の数々。あの子もやれるかも、この子だってやれるかも、あいつもいけるかも候補者のあまりの多さに急遽候補者を拡大、その数史上最大の25名、もう多すぎて誰とやっていいかわからないクソメンたちの1年間の妄想エロドラマはここから始まる。僕たちは誰とやればいい。第4回クソメンが選ぶ俺たちでもやれるはず、アイドル妄想総選挙、通称やれる総選挙開幕。というわけで、地球上のクソメンクソガール、そして全女性アイドルが注目するやれる総選挙2016年、今年のやれるセンターは一体誰になるのか、あの女が4連覇するのか、難しいですよね。あの女もちょっと今年だけはちょっと取れそうもないってちょっと弱音を吐いてましたからね。そうですね。うーん、さあどうなるんでしょうか。早速このやれる総選挙の解説を務めていただくこの方ご紹介しましょう。やれる総選挙といえばこの方、永遠の妄想クソヒゲ野郎、ケンドー小林さんです。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、もう4年目来ましたね。4年目になってもやっぱりこう流行る気持ちが消せないというやっぱり。ああそうですか。まあ今日もこのやっぱり直前、うん、あのカキピー食べて、うん、そのまま手洗わずオナニーしてきましたからね初めてですよ、カキピー食べたり。ヒリヒリですね。相当ですね、やっぱり、ね、ピリつきがね、やっぱり。あ、そうですか。でもこのピリつきがなかったら本番中触っちゃいそうなんだね妄想しすぎてやっぱり相変わらずですね。もういや、でも今回は矢作さんも前のめりになってるなと思いました、本当に。あ、そうですか。あの、全、あ、ちょうどトイレ行ってる時に全番組とのリレーみたいなのをちょっと聞いたんですけど、この前にやってる番組、はいはいはい、妄想言わんとやれるだけ言うてはい、はい、みたいになってましたね、向こうこれね、妄想つけないとちょっとね。そうなんですよ。リアルな。そこまで矢作さん聞いてないでしょうけど、向こうの番組は、あの、一番今好きなバッターを皆さん送ってくださいって言ってましたよ。プロ野球の。あ、そういうやつ。そうなんですよ。今一番好きなバッターを来週送ってくださいって言ってました。そうでしたか。はい、全然ガラッと変わったんですね。内容的にはね、はい。すごいですよ。ちょっとね、うん、こんなメール来てるんです。はい、やっぱみんな楽しみにしてるんだなと思うんですけど、はい、川崎市ラジオネーム豆山ビン。うん、こんばんは。今僕は新平にある
立ち飲み屋でラジオ聞いてます。この飲み屋が、普段は24時に閉店なんですが、はい、今日は妄想総選挙のために、なんと、始発まで開放されてます。国際永久マッチみたいな、そんな扱いになってるわけです。お店の前には、やれる総選挙2016、お聞きの方のみ入店できますという張り紙が貼られていて、ね、この場にいる全員がムラムラしていて、今すぐにでも行っちゃいそうな顔をしています。立ち飲み屋なのに、みんな一切喋らず、やれる総選挙の結果を今か待ち構えています。早く結果を教えてください。すごいわ。国際マッチ。サッカーの国際野球マッチとか、タイソン・ホリフィールド戦とか、それぐらいですよね、飲み屋解放したってね。そうですよ、夜中やるっていうのは。気発の時やってます。これはすごいわ。信頼だ。はい。綺麗だ。いい街ですね、信頼だ。いい街ですね。すごいよね。すごいですよ、今年もやっぱり。本当に難しいって言われてるらしい。いや、今年は正直言うとね、難しいんじゃないですか。割れるよね。うん。やっぱりね。2016年が異常でしたもんね。異常だったなぁ。今年は異常。なんか個人的にとかいたんですか、うん、今年は。会った時にこの子すごいなとか。ああ。なんかさぁ。やっぱり僕、結局、なぜか一度も直接会う機会、なかったんですけど、うん、やっぱ前半結構話題席巻した、はい、サリちゃんいたじゃないですか。ああ、加藤サリちゃん。はい。はい。サリちゃんのことを、ガッと公になる直前に栄光ちゃんと二人喋った時に、うん、あの子でもいい子ですって言ってましたよ。ああ、その後、そうなんだ。ガンガン公になってから栄光ちゃんもそれ引っ込めましたけど。なるほどね。なんかいい子らしいですよ、あの子。いい子なんだ。いい子ってか、うん、そうだね。でもそうだよ、だって。そうだよ。栄光ちゃんに、そうそうそう、やっぱり、ああいう感じになるわけだから、いい子でしょ。いい子だよ。そりゃそうだよな。会えてみりゃそうだ。よく考えて。一回もね、会えてないんですよね。あ、俺も会えてないんですよ。俺も会ってないな。意外とね。ね、意外と。そっか。うん。下世話な番組でないといけないからね。今は、今は、今そこしかいないから。そう。ゴシップ記事扱う番組ね。そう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 。そこ意外とね、うん。寝れないんですよ。なかなかね、出る機会がないからね。すごいよね。この人、だからまあ。あ、これ何？何ですか？あ、出ましたか？あ、はいはい、ここでやれる総選挙の出口調査の結果。はい、どうしたの？すげえ焦った。慌てそうになる。もうこれ全く出口走ってきたんでしょうね。出口ってどこですか。どこの出口走って。出口調査、開票場が知らないの。聞きました。出口調査発表しますね。10位、元フジテレビアナウンサー加藤綾子。おあ、加藤パンやれんすか。加藤パンは今やっぱり朝ももう早くないし。あ、まあね。時間がね、結構ね、取れるから、もう変えることはなくなったと。ないですよ。質感も、肌の質感もすごい良くなって。やっぱストレスもなくなって。うん。すごい元気になったと。もう、ツヤツヤしてるっていう、えなみが言ってた。あ、えなみが言ってました。同期のえなみが言ってた。間違いないから。加藤パンってやれたら半年誰でもやらんでいいですもんね。いや、もうレベルですよ。でも今大チャンスですからね。チャンス飲んでますから。そうか。うん。今もこの時間。一回飲んで聞いてるのかな。あ、かもしれない。新大田で。うん、新大田あたりでね。さあ、そして9位。はい。ホラン千秋。おー、ホラン千秋ね。いいとこのね、いい順位じゃないですか。いいとこに入ってんのかな。ね、19と、いい。うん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 。いいよね。いいよ。確かに今背中トンと押したやるそうなんですよ。結構気詰めて張り詰めてるでしょ、今。今多分張り詰めてるでしょ。ね、忙しいし。うん。と今、崩せないしね。崩せない。うん。大事な時なんだもんね。うん。なんかタイミングさ、合えば。そう。8位、手島優。まだ入ってくる。やっぱ強いですね。強いんだな。強いね、手島優。こんだけ票集まって、何人かやったやつ入れたんじゃないですか、これ。いるでしょう。だってまず今年話題になって、一回もなってないじゃん。一回もなってない。すごい。全然見てないぞ、テレビであいつを。この総選挙で8位に入ってくるすごいよ。すごいよ。こんだけ露出してなくて。全然してないよな、今年。どうしたんだよ。やってんな、多分。草の根運動してんな。なるほどね。うん。
ああ、地元帰ってやってたな、地元帰、地元票。地元票でしょ。選挙、本当の選挙でやるからね。握手みたいな感じで手こぎ運動してるから。いろんなところで手こぎして。あの、白手袋手こぎはいいでしょ、いいね。いい、確かに。いいかもしれない。あれは滑るからいいんでしょうね。さあ、7位。AKB48。小島春菜。おぉ入ってきた。入った。やっぱりね。やっぱまあ、この辺には必ず入るんだよね。必ずやっぱ入ってくるのは小島春菜のいいとこだからね。さあ、そして、6位。うん、誰逃れ明美。おー。誰逃れ。そっか、最近一般男性と、なんかね。イチャイチャしてる。友達だっていうのに。密着みたいなね。そうそうそう。すごい密着してたでしょ。そう、肩にね、乗せて。あれやってたかもしれないですもんね。そう。もしかしたらね。もしかしたら。うん。それを友達っていう言い方してるから、友達でもやれるんじゃないか。じゃあ友達でそこまでいけんだ。そうだよ。そういうことですよ。友達にさえなればやれるはずだ。やれるんですよ。そうそうそう。5位。菊池亜美。起きますね。菊池亜美ね。来るね。菊池亜美もそうだね。菊池亜美は。菊池亜美最近でも同級生のおかんぐらいの体型になってる。太りすぎちゃってね。そうね。あれ、いたな、同級生のおかんにこういうやつっていうね。すごい太ってる。太ってるよな。いけんのかね、太ってて。やってるかもしれないですね、だから。かもしんないよ。そっか。本人あんまでも脱ぎたがんないような気もするけどね、あの辺の。太ってくる。だから好きっていう、そういう方が。ああ、男がね。ガリガリが嫌いで。結局ね、男はね。今ちょうどぽっちゃりって感じじゃない？はい。ぽっちゃり好きは多いですからね。多いよ。おじさんになれば、ガリガリよりかもぽっちゃりの方がいいから。ぽっちゃりの方が軽く見えるもんな。うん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 。わかるわかる。うん。4位。AKB48。峯岸みなみ。おー、峯岸みなみ。これはね、今週ね。このフラッシュ。今週来たんだよ。これはね、実はこのフラッシュ購入したんですけど、あの、井出らっきょさんおすすめの熟じり特集ばっかり読んでた。イデラッキョさんがね、熟じりを進めてるんですよね。そうですか。あ、ここです。選挙前に熟じりって、すみません。熟じりはちょっと、いいですよ。いいんですよ、熟じり。ラッキョさんおすすめ。ラッキョさんなんだね、今これ。熟じりマニアみたいな感じ。ラッキョさんがね、ちょっと熟じりをしてるんですよ。これすごくいい写真で。あ、でもいい写真、いい写真、それ。ほんとすごくいい写真だらけなんですよ、これ。熟じりマニア。ラッキョさんもティーバック入ってる。教え出して振り向いてる写真で。ラッキョさん。自分のプロフィール。あ、確かに。確かにいいでしょ、この写真。いい。この写真いいんですよ、全部。わ、ほんとだ。はい。これ、軸尻なの？まあ、いい尻してんな。軸といってもやっぱ30、突入前から軸とカウントすると。なんだ。はぁ、いいね。ね。コムと峯岸とかのがまだまだ。峯岸ちょっと乗せる週間違えたんちゃうかっていうね、これ。ちょっとこれにかなり仕掛けてるんでしょ、でも今回の峯岸。今回仕掛けてるんですよ。まあ今回仕掛けないとちょっと間に合わないってことで、やっぱ強引に入れてきたんでしょうね、熟じりがあっても。この選挙に。そう。そうなんだ。今週入れないとあって間に合わないんですもん。だいぶパーあったんでしょうね、ね、この AKB 側とオフィス北野側のこの思想ゲームが。あったんでしょうね。事務所を巻き込んだ争い。政治。政治ですよ。政治か。これあるかなぁ。いやー、でも。で、3位。うん。HKT48、指原莉乃。あれ？え？3位落ちてる、はい、今3位。速攻で2位だったのに。3位あれよ、今3位になってんの。ええ何が ?1 位はあの人として。まあそう。え、じゃあ2位は誰 ?2 位。はい。ベッキー。あら、えあれあれあれ出口調査でベッキーが2位。速報1位のベッキー。いや、だダントツかって言われさ。ねえ、そうよ。え、1位、全然俺、検討つかないよ。いや、確かに検討つかない。1位。1位。1位、誰だ？小野ののか。ああ。そっか。去年3位。そこを3位。去年ここ3位かい？去年ここでちょっとやってくれた。やって声。そうそう、あれで、やっぱ、ね、好感度上がるし、上がったしね、あれみんなやっちゃった気持ちだったのかな、ね。やってるかもしれない。あれ、いい声です。あれ、確かに良かった。やっぱクソメンの心は掴んだから、あれで。あれは偉いよね、あそこは。偉い。頑張ったよ。ラジオネーム、来たのが来たの。皆さんこんばんは。僕は指原さんに一票です。はい。以前マジで見かけたことがあるんですが、すぐやらせてくれそうな女子大生みたいでした。それはやれたことあるんですか、そもそも女子大生と。そいつは。妄想の中では、はいはい。あの、すぐやらせてくれそうな女子大生ってのがあるんでしょうね。そんな感じだったの。で、それまであまり興味がなかったのに、ちょっと好きになりました。生で見たときに、すごくやらしてくれそうなんですよ。それはね、すごくわかる。指原生で見たらね、やらしてくれそうです。ちょうどいい感じなのわかるわかる。
こっちは強気でいけそうな感じ。私服見たことないんだけど、多分、あの、この来たのが来たのは私服で見てるから、うん、私服がまたそんな感じなんでしょうね。あのね、私服も比較的足出すんですよ、差し払い。ああ、ちょっと短めのね、はい、確かに入ってますよね。はい。そうだ。あ、女子大生っぽいやつだ。はい。すぐやれる。いいね、うん。ラジオネーム、ジュニア。皆さんこんばんは。26歳、クソガールです、うんうん。本家総選挙では差し払推しの私ですが、こちらの総選挙では、あえてベッキーさんに一票投じさせていただきます。サッシーごめんね、うん。この妄想総選挙での1位を胸に、今後の芸能界という大海原で勇ましく生きていっていただきたいのです。うん、おぎやはぎさん、ベッキーに今後も頑張ってねと伝えておいてくださいね。うん、ベッキーね。ベッキーは聞いてないだろうからね。どうだろう。いや、俺、まあ、もしかして聞いてる可能性あるよ、これ。1位狙ってる？狙ってんじゃないの？いや、僕としたキングスマイルこっちやったんちゃうかな。いや、本当はね。もったいないことしたよね。いや、もったいないことしましたね。うん、ちょっと間違えてんだよね。なんでだろうね。やっぱいろいろ、まあ、事務所のことがあったんじゃないですか、塾じりと一緒で。ああ、事務所の問題か。こっちで出たら間違いなく1位になってたし、今回そうだよ、うんうん、そうなんだよな、間違えたよな、安くなったと思うんだよな、うん、まあもしあったら伝えとくよ、うん、ラジオネーム猫っけライオン、うん、もちろん小野ののかさんに投票です。女性の私でも彼女のエロさにはかないません、うんうん、小野ののかさん頑張って、うんうん、確かにな、まあいいんだよな。いい、確かに小野はいいですね。いいね、うん、あれはいいよね。また生がまたすごいやりたい顔だよね、うんうん、そうそう、やれる顔なんだよな。あ、やっぱそうですか。いや、ほんとそうです。決してこう高嶺の花感のないね、うん、そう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 、はい、そうなのよ。別れたでしょ、ディレクターと。あれ、別れたの？え、別れたんですか、あれ。っていう情報が入ってんだよ。すぐいいのこれ。トーナメント、あの、この間のでしょ、雑誌で別れたの出てない？まあ、俺知らなかった。あ、そっか、じゃあこれは言っちゃいけない。お前、そもそも元々が多分付き合ってないなってんだ。あ、そもそもじゃあいいんだよ。なんかちょっと俺も風の噂で別れたっていう情報聞いたんだよね。おお、別れた。まあでも、情報の10万とかで、そうそうそう。小野が払ってるのが良くなかったんですかね。あ、小野が払ってんの？そういう記事でした。確か小野が払ってるみたいな。そうだった。でもチャンスなんだね。もし別れてたとしたら。チャンスだよ。ねえ。まだいないんじゃない？書面にもチャンスなんですか？チャンス。だって別れた時って一番いいんだから。誰だって。まあ誰だってね。そうだよ。そうだよ。別れたんですって女って本当にやれたりしますよ。そうだよ。うん。今。本当チャンスだね、会えば。会えば大丈夫。だからもうね、うん、キー局勤めの人に捕まる前にクソメンが捕まえるべきですよね。本当だ。うん。これはチャンス。おそらく次もディレクターとかそんなんでしょうから。そうだね。はい、10番あたりだな、10番あたりでは会えるな。うん。まあ、あの、ここはね、まだ出口調査ですから。あ、うん、ああ、そんなまだですよね。うん、うん、そうだそうだ。まだまだこっから動くことも結構あるもんね。あると思いますよ。うん、はい。そして4年目を迎え、女性芸能人からもガチで注目されているやれる総選挙ですが、はい、見事、やれるアイドルナンバーワン。つまり、やれるセンターに輝いた方には連絡を取って、この名誉を報告させていただきます。はい、そうですよね。うん、でも去年は、何を間違ったか、野呂さんが来ましたよね。去年一時じゃなかった。入ってなかったので来たんです、ね、入ってないでしょ、ね、取れると思って来た、呼んじゃったんでね、うちのスタッフが。そうなの。ねえ。すごい間違いをしたよね。野呂かもそうだもんね。だからそれで来て、全力、ね。まあでも結果今回ね、それで。はい、そうだ。一位に手の届く一位というか、うん、もう、まあね、次に繋がるのか、うん、それは来たことでやって。そうなんですよね。うん、まあ今年は何事もなく終わるとは思うんですが、はい、最後の最後までお楽しみください。はい、木曜ジャンク、おぎやはぎのメガネビーキー。下克上木曜ジャンク、おぎやはぎのメガネビーキー、アイドル放送総選挙2016。おぎやはぎのメガネビーキー第4回アイドル妄想総選挙、通称やられる総選挙。僕たちは
誰とやればいい。TBS ラジオ木曜ジャンク、おぎやはぎのメガネビーキ。今夜はクソメンが選ぶ俺たちでもやれるはず第4回アイドル妄想総選挙を開催しておりますが、ここでいよいよ絞りに絞った25名のやれる総選挙の候補者を発表していきたいと思います。剣道小林さん、よろしくお願いします。お願いします。いやー、いよいよの候補者発表ですよ。来ましたね、これね。いいですよね、25名。25人は。25人ですよ。本当、誰ってやればいいんだよ、本当に、これはもう。それじゃあ。うん。じゃあ、早速、聞いてみましょう。はい。おぎやはぎのメガネビーキをお聞きの、全国のクソメン、クソガールの皆様。お待たせいたしました。これよりクソメンが選ぶ俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙2016、略してやれる総選挙、妄想総選挙管理委員会が頭を悩ませて選んだ候補者の皆様をご紹介いたします。速報第1位、いろいろあったけど才能ある感じに見せればやれるはず、ベッキー。フリーになった開放感で今すごくやりたいはず、元フジテレビカトパンこと加藤彩子。速報第3位、メガネビーキでエッチな声まで聞かせるほど頑張ってきたからやれるはず、小野ののか。意外にも土下座一つでやれそうな気がする、篠田麻里子。別にね、なんかそういうことなんだろうな。速報第2位、3連覇のやれる女王、うんうん、実績あるからやれるはず、すごいよね、指原莉乃。だけで5年やってきたね。そうだよ、食べかかってね、でかいよね、普通じゃないんだからやっぱり。そうですよね、うん、わあ、いい女だな。うん、揃いも揃いましたね。これはこれをみんなやれると思ったらいいね。いや、このメンツで正直上位占めるんじゃないかっていう5人ですよね、これが。そうだね、うん、でもベッキーはなんだかんだ言って第1回からもう11位に入ってるんですね。あ、うまい。第2回でも14位に、お、はいはい、やっぱ見抜いてはいたんです ね。なるほど、皆さんね。ただこの3回目の不出馬の時期に、うん、うん、そういうことがあったんですかね。あったんですよ。この時に。今年総選挙出たらやばいと。そうだ。やばい、ね。いろいろバレるかもしれない。そうそうそう。はいはいはい、その時にあったんだね。うん、まあやっぱ才能ある感じに見せると一番いいですよね。わかる気がする。そうですね。才能にはそうだもんね。確かに。ちょっと変わった行動進行とかやっぱした方がいいと思うんですよ。うん、でやっぱりどうですか、カトパンは。うん、カトパン、確かに、あの、クリーンになった開放感というか、今まで、うん、あの、やれるだけのね、うん、ポテンシャル持ってる人がやれなかった生活状況だったわけじゃないですか。うん、そうなんです。いや、これほんと噂なんですけど、カトパン一人でエレベーター乗ったら腰振ってるって噂聞いたことあるんですよ。あ、そうですか。完全密室の場合だけ腰振るっていう噂聞いた、噂ですけどね。だ、相当なんだな。溜まって、溜まってるはずですよ。31歳って年が一番、うわ、これは溜まってるわ。そうですね。31も溜まってる時は。かわいそうやも、だってあの、やれない生活。そうですよね。朝からそうだもん。一番性欲がすごいって言うんですよ、31歳が。いや、そうですよ。女の30歳からね、40歳までが一番すごいって言うんですから。で、おのののか。はい。いいですね。ね。
これもやっぱりあの声ね。あの喘ぎ声ね。また喘ぎ声が聞きたいね。いい声だったな。事務所もプラチナムっていうのはいいね。あのそうね。ぴったりだね。本当にこういうのには。妄想できるね。やれそう事務所ですもんね。そうなのよ。ね、そう、うん。やれたという話はそんな聞かない。聞かないんだけど、やれそうな事務所。イメージはそう。うん。それで篠田麻里子、はい、意外にも土下座一つでやれるはずと。そう、皆さんだからいろんなこと迷っちゃうんでしょうね、麻里子様ですから、うん、そうですね、どうやって口説いたらいいのかなとか、失礼なことあったらいかんとこっちもね、構えちゃうけども、そう、でも意外や意外、ただ土下座すりゃいいんですよ。土下座すればもう男気みたいな感じでなんか、ね、抱いてくれそうな気がするもんね。福岡出身なんで、うん、なるほど、昔男を立てる。そう、そう、あの花丸大吉さん言ってましたもん、やっぱ言ってました、はい、土下座したら福岡の女大体やらしてくれるから、はい、男に恥をかかせない、男に恥はかかせんばいと、うん、そう、はい、そういうとこなんですもんね、やっぱりこれは福岡の女ですよ、うんうん、そんで指原ね、はい、どうですか、やっぱ実績すごかったってことか、まあそういうこの実績ってすごいんだね、本当に今までにあんま聞いたことない実績だもんね、お相手がファンっていうね、そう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 、若手芸人でしか聞かないエピソードだよね、ファンとやったアイドル聞かない、そうだよね、ないもんな。ちょっと行きましょうか。うん、私の方でもね、うん、あの、独自のリサーチを行ったところですね、うん、今年もいくつか参考になりそうな情報が見つかりましたので、こちらの方ですかね。そうなんです。ご紹介させていただきます。うん、まず、ベッキー、うん。はい。ベッキーでいろいろ調べたんですけどもね、うん、そしたらありましたよ。週刊実話さんの記事。お、実話ですね。ね、うん。2015年から東京オリンピックまでの5年間で、うん、芸能人のセックスがどう変わるかを予想した、2020年。エロメダリスト宣言によると、ハーフ顔なので外国人受けは抜群。まあね。五輪で訪日する外国人観光客は報道陣とやりまくりの日々を送るはず。5年間での経験人数は27人。得意種目、と、玉水とのこと。玉水がね、得意種目。あのベッキーが玉水よ。玉水なんですってね。意外ですね。ハーフで玉水27人。そして加藤綾子、カ、はい、トパン、うん。これね、週刊実話。あ、じゃあ実話だ。ですね。その、陰相学、セックス診断によると、うん、男をその気にさせるパワーは数いる女子アナの中でもトップクラス。うん、音大出身の彼女、歌ったり喋ったりの多い女性は性感が良くなり、性格が良くなり、セックス好きの傾向が強まる。わかる。音大と女子アナで二重のエロスに拍車がかかっていると。ああ。インランドは5段階中5に近い4。事実上5ですね、じゃあ。ね、うん、ベッドではムードよりもパワー重視。おたくましいピストンが好物である。ああ。絶倫度は満点の5。うわあ。すごいですよ。すげえかとさ。ねえ。そしてまた同じく週刊実話さんの記事によりますと、東京オリンピックまでのセックスを予想した2020年、はい、エロメダリスト宣言によると、うん、2020年までの経験人数は、なんと41人、そんなに？で、極まってるじゃないですか。極まってますよ。得意種目。うん。法上とのことです。最高。カトパン意外ですよね。意外。法上。カトパンの法上は最高でしょうね。ですね。そして篠田麻里子さんもありました。はい、週刊実話さんの記事、はい。東京オリンピックまでセックスを予想した2020年エロメダリスト宣言によると、はい、味噌汁を超えてから5人までの期間が勝負。ああ。2020年までの経験人数は45人。おえ得意種目。うん、尿道攻め。尿道攻めでいくからね。さっきまで土下座した男の尿道攻めてくれる。すごいですよ。攻めに攻めに攻めて。すごいじゃん、マリコさんは。それがすごいね。ですね。土下座から尿道攻め。うん、そして、最後に指原2の、うん。週刊実は、はい、芸能美女、肉弾テク頂上決戦によると、スキャンダルに懲りて、絶食気味と。あら。テクも錆びつき始めている。うん、得意技は、フェラチオ。うん、レベル2。頻度は月5回。多いな。同じく、週刊実話さんの記事、夏はスプラッシュ、芸能美女潮吹き鑑定によると、去年の総選挙のスピーチを自らをブスで貧乳と評したことから察するに、うん、潮吹きレベルも下の下。潮吹き回数は月2回、飛距離は2センチとやや厳しめの評価。2センチしか収穫ないの？そう。不安材料しかないですね、今回。ちょっと距離出ませんね、2センチって。テクも錆びついていると。錆びついてる。
潮吹きがなんと月2回しかやってないですから。ちょっとマイナスデータだね。ちょっと今回でね、評価がちょっとこう下がっちゃうんじゃないかという。2センチはもう塩じゃないですよね。塩じゃないよ。垂れてるだけですからね。ね、塩が垂れてるだけだから。塩だれだよね。塩だれだよ。塩だれだよ。ダメだそれ。そうだ、うん。腹でもちょっと。やばいね。いや、ちょっと腹んの予感じゃなくて。このあたりは相当良かったんじゃないの、うん、篠田麻里子。実は麻里子様が結構強めですね。ね、強めですよ。データとしてはいいね。うん、週刊実話でしょ、週刊実話なんですね。週刊実話いい。いやー、実話だ。実話です、実話です。はさあ、それではですね。はい。続いての候補者聞いてみましょう。うん、クソメンが選ぶ俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙2016、略してやれる総選挙。引き続き候補者をご紹介します。こっちが若ければやらせてくれるはず、吉田羊。そうか、そうだね、若さがいるか。ユアタイムの悩みを、一丁前に悩んでんじゃねえよと上から笑い飛ばせば、向こうから頼ってきてやれるはず。市川さや。おしゃれな単館の映画館のトイレならやれるはず。二階堂ふみ。単館じゃないですかね。単館系のね。そう、単館、うん。一番かわいそうなのはバンドのメンバーだよね。と分かってる感を出せば、あとは流れでやれるはず。ゲスの極み乙女の女子メンバー。いや、本当そうだよ、ね。確かに盲点だね。フェンシングの面をかぶって、俺太田だよって言えばやれるはず。TBS アナウンサー笹川ゆり。取らなきゃいけない。次の子は5人ね、うん、はい、うん、来ましたね、吉田羊さんね、うん、確かにこっちが若いという条件がいるか。そうなんだよ、40代、30代は無理なのかな。ちょっと難しいよ。厳しいかもしれない、ね。20代。20代。20代っていうのは、なんとか、ね。若い子のこのなんか正気をこすって、はい、若返る人っているじゃない、はいはい、そういう感じするもんね。そういう人なんでしょうね。うん。うん、そうだよな。3日間部屋いたとかですもんね、確かに。そうですね。ずーっとやってたんだろうね、だから。うん、ずーっといたのよ、うん。それは確かに相手若くなかったら無理ですよ。無理だね。これ、いろいろいますよ。はい、うん。あとどうですか、石川さやさんね。本当にチャンスなんだろうな。一丁前悩んでんじゃねえよ。上から笑い飛ばす。そうそう。変にやっぱ、うん、聞いてあげるよりかもこれぐらいがいい、うん。そうだね。これぐらいが本当にこの子には向いてるんじゃないかな。ずっと目開けてそうですもんね、市川さやさんね。本当だ。ね、本当だ。確かに目開けて。どういう対戦でもずっと目開けてこっち見てくれそうですもんね。いろんなこの興味深い人だからね、いろんなものに。ね、ずっと見てんだろうな。二階堂ふみちゃんね。単館映画。あ、もうだからもうタイタニックとか連れててもダメなんだ、ね。あ、ダメです。今だから渋谷でやってるあれなんだっけ、ね、フェイク。フェイク。フェイクっていう、うん、サムラゴーチの映画。ああ、はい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 。あれがここ、ね、今ね、流行ってるらしいですよ、すごい。ああいうのがいいんじゃない、はい、ちょっと単館でおしゃれなやつ。うん。うんうん、ただこういけるよね。ゲスの極みの声もいいし、うん。はい。これそうなんだよ、うん、正直。あんまり本当だよ。ね。で、これはもう、一番簡単な笹川ゆりだよね。はい。お面さえ被ればいい。そうなんだよ。俺、太田、俺、太田だよって言わ、はい、いいんでしょ。背中に紐つけてね。うん、ああ。そうだ。簡単ですね。バレへんもんな、それは。うん。うん、これなかなかやっぱいいですね、メンツがね。いいメンツですよ。はい、はい。はい。じゃあ続いての候補者、うん、お願いします。クソメンが選ぶ、俺たちでもやれるはず。アイドル妄想総選挙2016。略して、やれる総選挙。引き続き、
候補者をご紹介します。ダイエットをして性欲が強くなってる上、今週手ぶらグラビアを掲載。こいつはやれるはず。 AKB48 峯岸みなみ。すっごくいい子だからやれるはず。佐藤しおり。確かにだ、確かにいい子だ。セックスのことをステップアップと呼べばやれるはず。ホラン千秋。いいラインですよ ね。クラブの VIP 席で慣れた感じで話しかければなんだかんだで結局やれる。誰のがれあてみ。結局ね、結局そういうのに弱いですね。去年の候補者は安藤優子さんでしたけどねと一声かければ負けたくないからやれるはず。元 TBS アナウンサー吉川美代子。そこましたよ。そこだね。吉川さん、吉川さんはまだ現役感バリバリありますもんね。現役があるんですよ。そうなんですよ。本当に62歳か。こう言ってるんですね。でも艶っぽいよね。艶っぽい。やっぱ現役なんだろうね。現役があるんですよ、ね、うん、確かに。現役でしょう。いいね。で、やっぱ、峯岸みなみは、本当に、これ男でも女でもそうだけど、はい、鍛えてるとすごいんでしょ、性欲って。あ、それはもう、おのずと上がるってね。立証されてますから。そうですよね。男性ホルモンがね、これでね、増えますから。多分今、やばいと思うんだよね、峯岸って。うん、やばい。やりまくってんだな。やりまくってんすかね。本当に。そうですよ。でしょ、うん。選挙活動、あっちの選挙活動もありますからね。知ってるか、やっぱり。ダブル選挙ですもんね、言うたら。そうだ。そうだよね。いっぱいやってるよね。いやー。佐藤しおりちゃんね。いい子だもんね。いい子ですもんね。いい子。うん。断らないでしょ。いい子すぎてね。イメージはそうだね。私でいいんですか？直前まで。うん。なんか手引っ張っていけばなんか、うん、いけそうだよな、そのまま。いいんですか？本当に私でって言いそうだよね。どうしてもやりたいって言ったらね。確かにね。他にもいっぱいいるじゃないですか、矢作さんだったら。うん、うん。とか言われてさ。うん。いやいや、いいんです。しおりちゃんがいいんだよ。本当私でいいんですか？私なんかで。すげえいい子だな。すっごいいい子。いいな、そんな子。ねえ、いい子だよね。ホランちゃんね。ホラン誰逃れとかね。ハーフ勢。ハーフ勢はやっぱり、ね、考えてくるからね。ハーフ勢はやっぱ性欲強いのかね。まあ、基本そうでしょうね。だって、ご両親が海越えてるわけですから、したくて。まあね。したくて越えてんだよ。したくて海越えてるんですからね。まあ。行動力あるな、じゃあ。うん。あるね。この辺はいいね。あ、このホラン千秋のこのデータいいじゃないですか。ね、アナウンサー志望だったが全ての民放キー局のアナウンサー試験に失敗と。ああ。つまり、ステップアップがいかに大事なのかね、ということをね。ああ。うん。確かにそれはあるかもしれない。でね、今回ちょっと私の方のもリサーチの方も。あ、お願いします。いろいろありますから、ちょっとね、紹介しますよ。まずは、峯岸みなみ。はい。週刊実話、陰相学、セックス診断によると、はい、ベッドではもっぱら受け身好きの M 性感の持ち主。M 性感。セックスの味はかなり良く、これからもどんどん美味しくなっていく。インランドは5段階中4。男や他人の言いなりになりやすい。絶倫度は2。何度も繰り返し絶頂できるタイプではなく、はい、一度の交わりでじんわりと生き続けるセックスをすると。そういうのもあるのか。じんわり生き続けるっていいですね。いいですよね。いいですよ。ね、そして誰逃れあきみ、はい、週刊実は芸能美女、肉弾テク頂上決戦によると、うん、得意技、足こき。レベル3、頻度は月10回、ハーフならではのプロポーションを生かした足こきは他を圧倒。わかる。また足が長いので、うん、駅弁にも向いている。はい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 、はい。週刊実話さんの記事、夏はスプラッシュ。芸能美女、潮吹き鑑定によると、誰逃れさんは潮吹きとは無縁のマグロ女と定評が。いつか女の喜びを知ってほしいと、
記者も心配している。それマイナスだよ。あの見た目ビジュアルでちょっとね、これでマグロはちょっと、これも。塩吹かないって、ね。悪い情報がちょっと寸前で来ましたね、これ。いやー。塩吹かなきゃ意味ないよ、ほんと。ねえ。いや、それそうですよ。そうでしょう。ハーフなんだよ。あのキャラなんだから。そうだよ。たくさん吹かなきゃ。ポカリ飲んでからね、挑んでくれなきゃ。ねえ。なんかショックだね。ショック、ショック、これは、うん。そうですか。うん、じゃあ、続いての候補者、はい、聞いてみましょう。クソメンが選ぶ、俺たちでもやれるはず。アイドル妄想総選挙2016。略して、やれる総選挙。引き続き、候補者をご紹介します。今海外でやりままが流行ってるといえばやれるはず、ママタレ全般。サービス精神の塊だから逆に客前だったらやれるはず、ノロカヨ。客前か、その手があったね。去年第3位、ニャンニャン仮面はやれる仮面、小島春奈。いろいろあったから今ならきっとやれるーねー。元 TBS アナウンサー田中みな実。去年は第2位、酒飲んだらやれるとバナナマン日村も言ってたからやれるに決まってる、矢口真里。なんか矢口ちゃん来て実力者来ましたね。そうだね、強いよ矢口ちゃんは。ママタレ全般ですからね。ママタレ全般、海外で今流行ってると。やりママっていうのはね。これ、それこそ、本当に、ミランダカあたりがね。はいはいはい。私、そうですよね、あの、子供いるよね、ミランダカって。はい、でも私結構その辺フリーセックスだから、みたいな。言うたらやり出すで、一斉にやり出すでしょうね。多分ね。ブログに書いてくれて、それ。今日やっちゃいましたって。それ、本当にいけますよね。うん。そういう噂流せばいいんだね。だから、うん、ミランダカって結構いろいろなんかその日のノリで行くらしいよ、はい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 、でそれでやっぱ綺麗になるらしい、うん、綺麗になるためにやってると。そうね、うん、スーパーフードじゃないっつって、うん、スーパーセックスの方だっつって、うん、流行りは流行りは、うんうん、種食ってる場合じゃねえと。そう、うん、種かけてもらえと。ああ、いけそうだね。いけるいける、ノロ、うん、ノロさん。ノロさんね、うん。うん。確かにこれはそうだね。客前ね。客前だと。これ盲点でしたね。そう。二人きりだとこれほんとテレアだから、うん、なかなかこういけないんで笑っちゃったりとかして。うん、そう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 。客前だとなんかスイッチ入れそうだよな、ちゃんとこう。うんうんうん、あの振りに応えるからね。ね、うん。うん。そうなんだよ。客前だったらやれると思う。うん。うん。いいよ。うん。ニャンニャンカメももうだってニャンニャンだから。ニャンニャン言っちゃってますもんね。ニャンニャン言っちゃってんだもん。うん。うん。で、仮面も被って。はい。そうだよ。仮面被ってたらいいでしょう。ニャンニャンするために、だって、来てるんでしょ？ニャンニャンだから。ニャンニャン仮面は。ああ、そうだよね。ああ、仮面つけたままでもいいですね、ねでもね。仮面つけた方がいいかな。なんか逆に。ちょっといいね。なんかエロく感じますよね。うん、ああ、うん。はあ、いいね。いいですね。田中みな実もね。寂しいでしょうからね。いや、寂しいでしょ。いろいろと。そう。うん。そうだ。今どうなんだろうね。ね。今いるのかな？どうなんだろう、ね、いないなんてことあんのかな？こういう子ってなんか、そう、ね。次見つけて別れるって感じだもんね。そうですね。まあ、女性は多いですもんね。見てるのね。そうだ、ん、ね。多いよね。特にこの子がそういう感じすんだよな。本当に。いない時がないと思うんだよ。ああ、なるほど。そうだね。だからやっぱちょっとこう、彼氏とうまくいってないみたいな時だったら確実にいけるんだろうね。確実でしょうけどね。うんうん、そのタイミング。今もしかしたらうまくいってるかもしれないですもんね、誰かと。そうだよね。そうするときついか。きついかな。で、矢口ちゃん。矢口ちゃんうまくいってても全然関係ないからね。
ラグちゃんは講師ともに充実してても充実してなくても、うん、まあやれるのはやれますよ。やれるよ。そうなんだよね。そこがいいとこだよね。うん、素晴らしいんだよ。フリースタイルだもんね。はい。先に弱いから、ね。でガチは一番強いでしょうね。ガチやらしたら、ね、そうだろうな。強いなぁ。本当一位じゃない。先飲んだら日村さんも言ってたのやれるって。お前、うん、結構前だけど俺に言ってたもん。うん。あの子やばいっつって。多分俺でもいけるよって。なんか打ち上げで一緒になったんでしょうね。うん、その時やっぱ酒飲んで矢口ちゃん見て俺でもいけるって豪語してたぐらいだから、うんうん。日村さんってそんなこと言う人じゃないからね。言わない人ですね。自信がないから自分がすごい。そうね。それがいけるって。俺でもやれると。うわぁ、もう言ってたぐらいだから強いと思うよ。矢口ちゃんそう考えたら。うん。妄想も実績もデータも全部揃ってるんだもんね。うん、そうだよ、うん。すげえわ。そうね。あります？あ、じゃあ次の候補。うん。じゃあ次の候補聞いてみましょう。はい。クソメンが選ぶ俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙2016略してやれる総選挙。引き続き候補者をご紹介します。サーブ、レシーブ、トス、セックスでやれるはず女子バレーの選手たち。やらないなんて乗り遅れてるよ、マジで滑ってるって言えばやれるはず菊池亜美。あー、この言い方ね。確かに確かに。そういうこと。嫌いだもんね。やれる手島優。シンプル。あ、やれんだよ。やれるんだね。やれるんだよな。小木が今一番やりたい女。佐野ひな子。そんなよりでも入ってくるんだね。入ってくるんだ。小木が今一番やりたい男。千葉雄大。あ、俺もやりたいもんな。あ、やっぱり千葉さんも。僕もやりたいです。やっぱそうなんだ。千葉雄大やっぱ人気あるね。人気あるな。まあやりたいというか、うん、おちんちん洗ってあげたいって言ってやりたいというよりはおちんちん洗ってあげたいっていう。おぎやジャンク、おぎやはぎのメガネビーキー。さあ、はい、まあ以上がですね、はい、総選挙の候補者たちなんですが、うん、この時間をもちまして投票の方締め切らせていただきます。たくさんの投票ありがとうございました。はい、まさにね、もう俺たちは誰とやればいいんだっていうような情報でしたね。そうなんですよ。みんなだってやれそうなんだ。やれそうなんですよね。どうでしょう、解説の小林さん。はい。どんな順位予想されます？意外にここに来てママタレ全般は票集めそうですよね。確かにね、ママタレイコールもやってきたっていう人ですから。そうですね。この辺は各家庭ではそれぞれ減ってるでしょうしね。そうね。確かにやりママという流行さえまあ伝えとけば。そうだから、あの昼ドラで一発やってくれたらね、まあ、またやりママ、うん、いや TBS あたりでね、いい時間帯でゴールデンでやりママブギみたいなねやってくれたらやりママブギか、それとか火吹く可能性あるな。あるね。これは増えるんじゃないですか。欲しいね。うん、さあそして皆さん、うん、はい、一応忘れてはいけないんですが、はい、これ妄想ですからね。あ、そうか。はい。あ、そうだね。あ、そうか。これね、本当にそうなの、うん。たまに言ってくんないとね、そうそうそう、本当に。やれちゃうんだ。そうなんですよ。やれると思っちゃうんだから。妄想ですから。やばかった、やばかった。さあ、それではですね、開票の前にね、こちらも恒例なんです。ちょっとあの方に電話つないでみましょうか。うん。あの、ほら。誰だ？あの方ね。じゃあちょっと、繋がりますか。てる妄想ウォッチャーの方。妄想ウォッチャー。うん。あの方ですか、ね。なんで、どこにいるの？もしもし。もしもし。もしもし？あ、もしもし。あら？山ちゃん？
あ、どうも、ヤマチです。おう、ヤマチちゃん。あら、いや、今年もいいラインナップですね、本当に。はい。なんか流そうとしてない？今の感じ。いや、流そうとしてないです。あの、あれとね、この子自分で言ってたんですけど。え？何？この子自分で言ってただけなんですけど。うん。僕の嫌いな人をどうせ言わされるんですよね。何？僕の嫌いな人を言わされるんですよね。嫌いな人を言わされる。いや、言わされる。そんなことしたことないけど。うん。みんな毎年言ってますよ。違う、だってそっちが言ってんじゃん、勝手に。いや、まあね、いや、僕が勝手に勝手に言ってる。違う、こうなって。酔っ払ってんの？何それ。あ、すいません。番組を連れてて、あの、飲みの席があったもんで。打ち上げで酔っ払っちゃった。酔っ払っちゃったの？酔っ払って、でも、あの、いや、あの、この、妄想総選挙の時に、僕のこの一人は、お酒とか関係なく普通に嫌いなんで言っても大丈夫ですか？普通に嫌いな人がいんの？はい、います。今？いや、いいよ。いいよ、いいよ、誰？誰よ、あ、あの、オリエンタルラジオの中田敦彦です。え、あっちゃん？あっちゃん、なんだよ。あっちゃん嫌いって言われてもさ。はい、そうだよ。なんで皆さん今鼻につきません？いや、あっちゃん。鼻につきませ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 ん。あっちゃん？でも今年も、あの、元総裁長は最高のラインナップです。おぎやはぎのメガネビーキー。さあ時刻はですね、深夜2時半もありましたね。おー、来ましたか。いよいよですね。はい、 TBS ラジオ木曜ジャンク、おぎやはぎのメガネビーキー第4回クソメンが選ぶ俺たちでもやれるはずアイドル妄想総選挙をお届けしていますが、ついにこの時来ました。いよいよ開票です。いやー、大切なわけんと小林さん、ついにこの時来ましたね。ちょっと計算ミスです。あの、本当にカキピーでね、うん、あの、局部にピリつき与えたんですけど、消えましたもん。もう？はい。触っちゃうかもしれないです。あらら。じゃあ、それではですね。はい。まずは、20位から17位。アンダーやれるガールの発表です。アンダーやれるガール。アンダーやれるガールですよ。第20位は、最終獲得票数219票、二階堂ふみ。おー、二階堂ふみ、おー、結局そこまでやっぱ伸びなかった。伸びなかったね。うんうんうん、なかなかこの独特のエロさをね、醸し出してるんですけどね。はいはいはい。やっぱりちょっとクソメント、こっちがオシャレにならなきゃやれないっていうのは、クソメントってネックやったんですからね。そうかもしれない。ありがたいんでしょうね。一気に服は買えないですもんね。そうなんだよね。上着だけ買えてもな。さあ、そして、第19位。最終獲得票数352票。佐野ひな子。あらー。伸びなかったね。伸びなかったね。伸びず。だまあ、小木が一番やりたいのは愛人に一番したいってことでしょ。愛人なのよ。付き合うとかじゃない。レベルが高いんじゃない？愛人だから。スタイルがめちゃくちゃいいし。なんかやれそうな感じしたんだけどね、なんか。確かにね。あの、言われてみればしました。そうそうそう。やれそうなんだけどね。やりまん空気がすごいんだけどな。妄想ですよね。まあ妄想ですけど。妄想やりまん空気がすごい。第18位。最終獲得票数477票。千葉雄大。おー、大健闘じゃない男で。初でしょ、快挙だよね。男で入ってた。17位に、18位、18位。すごいよ。これすごい。これでも会ったことある人ってみんなでも思った。会ったことある人はみんないいでしょうね。そうでしょ、みんなやりたいでしょ。そう、みんなやりたいの。会ったことある男はみんなやりたいって思うね。そう、だからすごいんだよね。すごいね。うん。第17位。最終獲得票数529票。うん、ママタレ全般。全般。全般。さあ、ここまでね、うん、アンダーやれるガールでした。アンダーやれるガール。うん、はい。うん、ここからはやれる先発。ですね。やれるメディア選抜。はいはい。
メディアの方出れるやつです ね、これちゃんと。でも努力は嘘つかないと思うんですよ。そうですよね。ここから上のメンバーは。そうですね。ここからはちゃんと努力した人。努力して努力、そうだ。報われないわけがないんだ。うん。第16位は、最終獲得票数552票。笹川ゆり。ああ。滑り込みましたね、でも。来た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 。やっぱりね、これ楽は楽だからね。そうだよ。面をつければいいから。やれる可能性あるわ、これは。クソ面は意外とその、努力したくない人が多いから。やっぱこれが意外良かったのかな。ガールズは努力してるんですけどね。そして第15位は、はい、最終獲得票数574票。あれ矢口真理。あら落ちたね。そんなバカな。やれち。え？マジで？ 15 位。あ、そう、やっちゃう。俺10、こんなとこで。いや、こんなとこにいるよ。ここじゃないですよ。そうよ。あ、そう。日村さんでもいけるっつってたぐらいなのに。ねえ、うん。実績とってもね。そうだよ。第14位。最終獲得票数、710票。おぉ市川紗椰。まだまだ伸びそうだけどね。伸びしろありますね。逆にでも確かに誘いにくい時間帯に働いてるんですね。ああ、それもあるか今、今、ね。こっちが眠い目こすってまとまらないね。そうだ、嫌な時間帯ではあるな。ううちょっとね。あと意外と学歴もあるから。そう。ねえ。すっぱり断る可能性もありますね。それには近寄りがたいよね。そうなんだね。それはきついきつい。冷静だったらきついわ。冷静だとすっぱり断られる可能性が非常に高いですよね。ちょっとそこ難しいかもしれないね。第13位は、最終獲得票数772票。おー佐藤しおり。おー子だと思うけどね。今後ね、そんなでもチャンスな感じするよね。この子だったら誰であろうが真剣に頼めば多分やらして。そうだね、見た目とかで選ばなそうな感じするんだよ、やっぱ。だから今年来年中になんかちょっとしょぼいやつとフライで欲しくない？欲しいね。しょぼいやつ、しょぼいやつ、しょぼいやつね。はいはいはい。なんかいい子だなーっていう。そうですね。ちょっとなんかやぼったい男と一緒に見てるのがさ、そうだって欲しいよね。ね。AD とかでもいいよ。AD もいいよ。AD いいですね。ね。一緒に別に焼肉屋さんに二人で一緒に行ってるみたいな。セッター巻きの AD ね。ああ、いいね。そういう感じ欲しいね。そうするとどんどん伸びていくと思うよ、俺。第12位。最終獲得票数812票。おー篠田麻里子。一番落ちたんじゃないですか。ちょっと落ちてってる。落ちてきたね。尿道攻めしてくれるね。うん、そうよ。尿道攻めだよ。そういう事実があるわけでしょ。事実じゃないですか。それが実はですよ、ね。実は。実はですか。じゃ実はですよね。なんでだろう。ちょっともうちょっと頑張りが足んないのかな、じゃあ。もうちょっとアピールしてた方がいいかもね。第11位。最終獲得票数850票。ホラン千秋。ホランちゃん、ホランちゃんね。あんま伸びなかったな。思ったより上にはいかなかったですね。俺もっと上だと思ってたんだけど。確かに僕もね、もうちょっと上行くんちゃうかなと思ってたんですけど。なんでだろうね。なんで伸びないんだろう。まあ下ネタ言うたことないですからね、この子。そうだよね。ハーフっていうのもな。だけで。ちょっと実際そうだよね。ちゃんとしてる子だもんね。ちゃんとしてんだよ。その辺に比べたら、ね、CM 中の雑談でも変なこと言わない子ですよね。そうだよ。ちゃんとしてる子だもんな。付き合いたいタイプの子だもんね。どっちかったらね。実はね、遊びじゃないんだよ。そうだよね。第10位、最終獲得票数899票。おお。女子バレーの選手たち。女子バレー伸びたね。伸びた伸びた。伸
めたし。うん、リオだね。リオの期待度もあるんだろうな。しゃぎたいでしょうからね。しゃぎたいね。そうそうそう。リオについてったらいけんじゃん。あの、選手村でね。なんで俺たちが選手村入るんだ。いや、選手村好き。結構、金網のね、ちょっと空いてるとこから、バレー選手がポチポチって言ってくれたらめちゃくちゃいいでしょうね。ブラジルだけど、そういうのないの、刑務所じゃないんだから。綺麗なの。いや、ブラジルだからありえそうだよ、ね。ブラジルだからそういうとこじゃないの。第9位最終獲得票数1002票。あ、大台だ。おお、手島優。おお、全然メディア出てないのにね、草の根運動聞きましたね。見てんのよ、手こきね、地元手こき。地元手こきやってっから。いや、手こきプロの人も地元は避けますからね。これすごいよ。地元の人だけでこんな言ってんだ、頑張ったよ。週末帰ってっからちゃんと、偉いよ、偉い偉い、うん、政治家のようだね、週末帰るって、うん。第8位は最終獲得票数1117票。うん、おお、誰のまで明美。おお、誰のまでもこの辺ですか。いや、ベスト5入ってもおかしくない逸材ではありますけどね。やばいね。ちょっとやべえよ。いや、本来8位ってすごいんですけど。すごいね。ちょっともっと。やりセブンが、やべえ。まだいけなかった。そうか、やりセブンに入れてないよね。あと一歩。一歩あったんだよ。絶対行くと思ってた。どうした？もう絶対行くと思ってた。いや、マジで絶対行くと思ってたんだけど。あれ？俺もうちょっと。これちょっと不安。やっといたよかったな、一回。あ、ねえ。お、あれ、ちょっと待って。あれ、やりたい放題言って。やりたい放題。やりたい言いたい放題言ったね。さすが、さすが。さすが。さすがだね。やりたい放題。さすがだね。さすが、やりセブンに大手をかけたね。どうしたの、誰のがね。ちょっとあれ、ちょっと予想と違ったけど。何があったの？ちょっと。え？ん？これは優勝すると思って。ちょっとだ、誰がですか？優勝。この匂い何この。入ってきた瞬間、風呂上がりみたいに。風呂入ってきてるやん。お風呂入ってきましたよ。やる体制やん。なんだよ。お風呂入ってきたってやる体制やん。すげえな。やっぱり。なんでこんな人が8位なの？やば、ね。やれちゃうのよ、この人。やれちゃわないよ。だって人とはうまい風呂入るのよ。え？何？人とはうまい風呂入るんでしょ？いや、入るでしょ、一応礼儀として。じゃあやれるよ、そうね。ちょっとすっぴんできてない？あ、ちょっとだけ。ねえ。ちょっとだけ。だって男性ってすっぴんの方がきついじゃん。やめちゃうよ。ラジオネームキリンパン、うん、はい、誰のがれさん、はい、本当にマグロなんですか？いや、え、ね、マグロってどういうこと？動かないってことですか？も声も出さない、声も出さない。いや、私マジで、マジで何？あの、声出しすぎて次の日声出なくなる。マグロじゃねえよ。マグロじゃ全然、めっちゃ動くし、めっちゃ動く、めっちゃ動くし、めっちゃ声出しますよ。攻め合える人、攻め合える人。もう攻め合いすぎて結構相手がびっくりしちゃうぐらい。そんな子だったんだって言わせる。最高やない。私本当に、いや、いいね。はい。最高だね。いや、でも、ねえ、報道されてたよ。そうだね。吹かないとか。吹かねえとかさ、マグロだの、なんか。吹かないでしょ、しようでも。あ、でも私、1年半ぐらい前に初めて吹きました。初めて吹いたね。はい。すげえな。自分でもびっくりしちゃった。私じゃないと思っちゃうんだよね。私じゃないよね。違うと思って。足つねてるやつね。はい。びっくりした。びっくりしました。どうもっつって。1年半前に拭いた。初めて。あれびっくりするよね。本当に。嘘でしょってなるもんね。こっちもびっくりするもんね。びっくりする。そう。自覚ないんだよね。だから大丈夫です、私。そう、じゃあそっちの方は大丈夫なんだけどね。真実の姿をね、あとちょっと早く入って伝えてくれたら。順位上がってたよ、絶対。あ、違う。最初1位取れんじゃないの？取れる、取れる。これはすごい。じゃあちょっとね、8位。8位ですから。はい。続いていきますか。はい。こっからやりセブン。はい。やりセブン入ってきます。やりセブン。こっからはね。こっからだよ。すごいのは。
外仕事も増えていくから。面白い。ちょっと悔しいと思いますよ、誰ながらも。いや、誰ながらも悔しい。そうですね。第7位。はい。最終獲得票数、1274票。おー、カトパン。あー。あー、カトパンやりすぎも入ってたか。やっぱね、やっぱね、今もう時間があるし、はいはいはい、確かに確かに、そうなのよ、朝の番組終わりましたし、ね、多分今まだたまに朝飛び起きたりするでしょうからね、あーパッと来ちゃう、あー違う今日休みやってなったら誰かとやりたいでしょう、その日は朝から、ね、朝から朝から朝から、だから近所住んだらやれますよ今、やっぱり、これ納得？これね、もう納得です。もう、納得ですよね。え、納得って言っちゃやばいですか、ね、いや、いいよ、いいよ。え、なんか、どういう状況だったらいけそうな感じする？カトパンはすごい褒めればいけると思います。うんうん、おー。そういう感じなんだ。頑張ったねって。はい。頑張ったね、頑張ったねって。褒めてる。褒められ、そう、褒められ慣れしてるの気がするけど。違う褒め方をすると。ああ、人があんま褒めてこなかったとこ。ところを。見てんな、この人の仕事見てんなっていうところで。はい、はい、はい。スタイルとかそういうとこじゃないのかな。胸がでかいとかじゃなくて。なくて。うん。字を褒めるとかね、字を。字綺麗だねっていう。あ、字？あ、字ね。文字。文字。うん。字、まあ、字って。綺麗字とか異文字のわけないやろ。なかなか褒めにくいよ、それ。綺麗な字だねって。さあ、続いて第6位。最終獲得票数1299票。おー、菊池亜美。おー、あー、なるほど。まあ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 、まあ、ね、最近やるやるでしょ、そりゃ。最近でも太ってきてダイエットするって多分言ってるのよ。はい、あまりにも太っちゃったから、はい、ダイエットした時がチャンス。まあね、そうね、見てほしい。このトレーニングしたら高まってくるんだよね。ね、うん、やっぱ誰の我もあれでじゃん、太っててダイエットしたっていうじゃん。はいはい、ダイエットしていい体になった時って人に見せたかったでしょ。いや、もう見せたがりになりますね、やっぱりね。見せたがりになります。だからもう水着になってたらやっぱやれる、はい、まあ人によりますけど。うん、やっぱり人によるの。人によりますね。どうしたってやれんの。いや、私は限られた人しかできないですけど。限られた人しかできない。はい。まあ、私が好きになった人。どういうタイプ？え、ムキムキ。だから自分が鍛えてるから一緒にこう鍛えて、そのまま。ちょっと下がったな、ムキムキはダメだな、言っちゃダメだよ。ダメ？クソメンにいないもん、ムキムキ。そう。だってこの時間聞いてる人、不摂生。不摂生。不摂生は申し訳ない。改めた方がいいよ。発言気をつけます。発言気をつけます。発言気をつけます。気をつけた方がいいよ。だらしないからも悪くないでしょ？あ、でも超好きです。なんか燃えます、逆に。順位上げたいよね。逆に。第5位。はい。最終獲得票数1356票。おお、小島春だ。ああ、小島春。落ちたの？まあでもやっぱり必ずやりセブンに入ってくるの。常にこの辺にはね、ランクインしてる。だから AKB と近いのよ。あ、確かにね。AKB も毎度。そう。そうね、常にここに入るというか。最初なんか10位以内にいないのに、やっぱ結果入ってくるっていう。確かに。この辺で来るってちゃんと収まりのいい感じ。さあ、続いて第4位。はい。はい。最終獲得票数1722票。おー、小野乃乃か。あら、ののかね、落ちた、ののちゃん落ちた。出口調査では1位だったよね。出口調査、出口ってよくわかんないけど、でもなんかイメージだけど、小野乃乃には負けたくないと思うみたいなのない。あ、でも私友達なんですけど、うん、乃乃には差し上げます。もう本当、はい、え、誰のがれと小野乃乃やったらどっちが男的にはやれる可能性高い。乃乃のがやれると思います。あ、そう。若干緩い。はい、緩い。私より緩い。私より、私すごいバリ方なんで。あ、バリ方。ののかは、どっちかっていうか、ふやかした麺みたいな、もう。やわ麺、やわ麺。やわ麺なんで。やわ麺か。どっちかっていうとね。うわ、いいなぁ。妄想膨らみますね。ねえ、4位もったいない、やっぱり。ねえ、もっと上位いけたね。さあ、言ってみようかな。第3位。言ってみよう。いよいよベスト3ですよ。ベスト3ですよ。2006票。おぉ、2006票。デッキ！あらー！優勝候補。マジか。明らかに自粛ムード入ってますからね。今。あ、今ね。今、ちょっと、そうだ。今、なかなかそう、外出れねえかな。なんか関係なく竹山さんとか怒ってきそうでしょ、今。あー、わかる。でしゃばってきて竹山さん。あるある、おめえ関係ねえじゃねえかよって。うん。
そうだ。やってんじゃねえよ、お前らとか言ってね。確かに。そう。勝手にお兄ちゃんぶって。そう。血縁関係も何もないのに。ないのに。俺の妹に何してんのかな。うぜえなぁ。竹山さん、竹山やったんですよ、これ結局。うざいよ、あいつは。竹山さんのせいだ。竹山さん。全部竹山さんのせい。うん、竹山さん。もったいない。2! うん。え、ちょっと待って。もしかしたら。誰ここ時代だって、あの4連覇もあるからね。そうそうそう。やばいよ、この2位は重要よ。重要。え誰ん最終獲得票数。2103票。これおー峯岸みなみ！うわーということは第1位は4連覇差し上げるよ、あら2877票ダントツ !600、700票差つけてますよ。うわ、すごい。ベッキーがあれだけの実績を、ねえ、ね、やったのに、やってもやっぱりあの実績には勝てないんですよ。すごい相手か。相手。ファングイ。ファングイね。だから、ベッキーはやっぱこう、才能あるやつ食ってるけど、はい、指原はただのファンだもんね。そうなんだ。才能ねえファンを食ってた。才能のないそれやっぱ強いんだね。強いな。やっぱ現れてほしいね。この指原に勝てるような。強すぎるわ、これは。やつを。4連覇か。すごいな、指原。これすごいぞ。まあ、でも、やれそうだもんな。峯岸もそうだよな。そう、峯岸はやれちゃうんだよね。やれちゃうんだよね。あー、2位だね。今、本当に2位だろうね。そうだ。鍛えてるから、ね。うん、そう。やっぱりそう鍛えてるからこそまたね、あれ、嘘、あれ、あの私どうした、私どうしたらいいんですか。えどうした、あれびっくりした、あれヤグちゃん、ヤグちゃん、こんばんは、ヤグちゃん、ヤグちゃんついに呼んでいただきましたけど、いや俺本当知らなかったからびっくりした、ヤグちゃん呼ばれてんの、ちょっと私15位だよね、ちょっとかなり中途半端なところで。いや、ヤグちゃん本当なんで15位なんだって逆に聞きたいのよ。そうよ。多分、なんで人気がないんだと思います。いや、いや人気とかじゃない。違うよ。そういうんじゃないのよ。じゃないんですか、うん、やれるそうするけど、そういうんじゃないから。だって手島優がだってずっと入ってんだから。いや、手島優、ずっと人気ないから。いや、だけど、露出が直順位につながるわけじゃないのよ、これ本当に。そうなんですね。でも、私、やりセブンに入れなかったら、どこのセブンにも入れないんですよ。ちょっと入れてもらえたかったですよ。何のために頑張ってきたんだ。そうだよ。ヤグちゃんの努力なんやと思ってね。ヤグちゃんの努力。さあ残念ながらね、上瀬君入れなかった、はい、ヤグちゃん。そして恥ずかしい。ヤグちゃん15位なのに入れなかった、恥ずかしい。ね、いやこんな恥ずかしめないですよね。恥ずかしめな。いやかなりの恥ずかしめですよ。招待選手みたいな扱い受けたね。だって実績も兼ね備えてるみたいな予想してくれてたじゃないですか。そうそう、こんなコメント来てたのにね。あとバナナマンさんの証言みたいのもあるじゃないですか。確かに俺でもやれる。飲むとやっぱすごいの。あたしそうですね。私そうです。やっぱやれちゃう可能性が出てくる。あの、うん、みんなかっこよく見えてくるんですよ。ああ、そう。いいやつ、いいやつ。だから、最近はあんまり深酒をしないように、してたりとか。した方がいいよ。した方がいいよ。男と一緒だもんね。だって、飲んだら男と一緒やねんね、ほんとに。あ、そうです。私多分、男なんですよね、完全に。そうか。はい。これは絶対もう入れなかったらおかしいよ。おかしい。誰彼は、ねえ、今日、あれ何位だったんだっけ、うん、私、8位なんですよね。神セブンギリギリ入らなかったんで。でも今日証言したんで、うん、塩も1年半からもらえるし、で、大丈夫なの、はい、お前なんてこと言ってんの、お前、本当は人で、お前ネットに、ネットに調べたら
早いね。乗るね、一年半前に。潮吹き宣言だよ。潮吹き宣言マグロじゃないし。マグロではない。悔しかった。マグロは本当に違う番組でも言われたんですけど、本当めっちゃ動くんだよ。ブラジルとイタリア入ってるわけだもんね。そうだよね。あれさ、乗っかっちゃうよね。下、正常位でもさ、ちゃんと腰動かすタイプ？あ、もう、どっちのテクニックもいけます。下で動かすやつってもよだ。正常位の下やのに腰動かすよね。あれいい。あれいい。すごいよね。あれいい。見たら当たったことないよ。本当に。あんまない。でもね、たまにいる。たまにいる。たまにいる。あの、男性が弱いと振らなきゃってなりますよね。ぶつけ合いたいよね。あの音結構好きなんですよ。相当悔しかったな、橋が。お前すげえアピールしてんな。すごいわ。すごいな。すごいよね。やばい、もう、いや、本当にやばい。やばいよ。ラジオネームは知らんよ、明日。あの、純粋な気持ちで聞きますけど、本当に誰のぐらいさんや矢口さんはやらせてくれるんですか？純粋。矢口ちゃんお酒さえ飲めばね。矢口ちゃん本当そうだよね。そうですね、お酒。朝の5時、6時ぐらいまで。6時まで行ったら。私、相当強いんですよ、お酒。あ、じゃあ相手強くなきゃダメだね。そう、強くって、一緒に飲んでて、一緒に潰れて、ね、その後、みたいな。でも、すごい飲んでても立たなきゃダメだよね。あ、そうそう、そうです、そうです。いるでしょ、立たない人多いでしょ。だってもう20代の男になってきますよ。20代。そうですね、今お付き合いしてる人が20代です。あー。やっぱ若くなったら、いいね、いいね。誰のからはどういうタイミングだったらいけるの？私は、付き合えば。どうやったら付き合えるの？どうやったら付き合えんですかね。じゃあやれないじゃん。そうだよ。そう。お酒飲んでも全然そういう気持ちにならない。あ、お酒飲まない、あ、飲まない方がいいですね。頭クリアな方がいい。はい、クリアな方が気持ちいいってことだね。あ、でも、飲んでる風にはできます。酔っちゃった風。酔っちゃった風はできます。スケベやんか。私でも最近本当スケベだなって思います。あ、そう。高まってきた、やっぱり。高まってきました、最近。鍛えてるからでしょ、それ。あ、そう、やっぱ鍛えてる。あと、なんか周りの女の子はそういう子多いからかな。いや、あの、おのののか。おのののかとか。あ、だってバラバラバラ。ラジオネーム、コウハカ。ヤグチョウはマグロですか？私？本当のこと言って。一緒にニュースになろう。でも、あの、激しい方が好きです。やっぱ、かっこいい。そりゃそうじゃないですか。そりゃそうだよ。ね、普通のより。これちょっとこのアピールで、来年の総選挙の順位、これ変わってくると思いますよ。ヤギセブン入りたいな。あくまで皆さん妄想ですからね。妄想だよ。そっかそっか。はい、今日ありがとうございました。ありがとうございました。